さんこんにちは、チョコバナナです。今日はですね、じゃじゃん、今着てるものとこちら3着のオーバーサイズのパーカーを使って、低身長ぽっちゃりさんでも着痩せして見える、そして足長効果もあるかもっていうコーディネートを3つ組んでみました。私自身ね、大きいサイズのパーカーとか大好きなんだけど、外で着るにはすごい着膨れがちょっと気になっちゃって着れない部分もあったので、まあ、同じような悩み思ってる方の少しでもこう参考になればいいなと思って組んでみたので、ぜひぜひ見てくれると嬉しいなと思います。それではどうぞ。はい、まず1着目がこちらになります。普通にこんな感じのバルーンスウェットみたいな感じなんですけど、これをこのまま着てしまうと、あのぽっちゃりさんはですね、さらに大きな体型に見えてしまいます。なので、わざとウエストを作ってあげるっていうことで、服の上からベルトをしてあげております。こういうオーバーサイズのものを選ぶ時の鉄則としては、膨張色は絶対に選ばないようにした方がいいかなっていう感じです。確かに最近すごい流行ってるラテっぽい感じの、ちょっと薄めの茶色とかだとちょっと今っぽくはなるんだけど、ぽっちゃりさんにとっては膨張色っていうのは避けたい分野ではあるので、こういう黒だったりちょっと締まった濃いめのカラーを選ぶのがいいかなと思います。あとこれですね、このパンツが、この太ももがピタッとしてるけど、その先もこうフレアっぽくなってるもの、これね、足長効果がすごいあるので、ぽっちゃりでも太ももにすごい自信がない方でもすごいおすすめです。私はちょっと丈がもうちょい長かったらね、良かったんだけど、お尻がちょっとこう隠れるぐらい、もう今ねお尻ちょっと半分ぐらい出ちゃってるんだけどお尻が隠れるぐらいだったらもうベストの丈だったんですけど、大きめの丈で一番太い部分、太ももの一番太い付け根の部分だけ隠してあげると、あれこの人このベルトのところから足あるのかなみたいな感じで見えるようにもなるかなっていう感じなので、フレアパンツすごい、あの1本持ってるだけでその着回せるんじゃないかなと思います。では次行ってみましょう。はい、2コーデ目がこちらになります。足を出すという勝負に出たあれなんですけど、これもパーカーを着る上ではね、思い切って出してしまうっていうのがミソかなという感じではあるんですけど、まずこれ選んだ理由が、さっきも言った通り結構暗めのブラックのパーカーっていうのと、ここがチャックになってて上までこう締まるものになってるんですよ。こういう感じで、こうまあ上まで締めてもね可愛いんですよ。冬っぽくてハイネックっぽく見えて、ただこの顔のところに V ネックをね入れてあげることによって、ちょっと小顔効果というかすっきり見えるような感じになってるかなと思うので、胸元がジッパーになってるものかは結構見つけたら買っていいんじゃないかなと思います。ちなみにこれ GU で買ったメンズものなんですけど、タックインをしております。下のズボンがですね、太ももの部分にこう余裕が出ることによって、いつもより少し足がちょっとだけ細く見えてほしいという願いを込めているっていうのと、コーデュロイの素材なので結構季節にも合ってるかなっていうところで、さっきはベルトを黒でこう締めた方がいいみたいな感じでは言ったんですけど、あえてこの白いベルトを使って、タックイン全部はしてないんですよ。後ろはねこんな感じで出てるんだけど、なんでここだけタックインしてるかっていうと、この白いベルトのところだけが私の体ですっていうのを伝えたいので、この白い部分だけを自分の本当のウエストよりもちょっと細めに出す感じで、このタックインをしてあげるような目印にしてあげると、膨張色がここにあるんだけど、ここで締めてるので、黒でね締めてるから、まあ、いつもよりちょっと着痩せっぽい感じで着れるよっていう感じです。で、それでも足出すのってすごい気になるじゃないですか。なのでちょっとベレー帽なんかかぶって視線をこう上に持っていこうかなっていうので、ベレー帽なんかかぶったり、あとは大ぶりのアクセサリー、イヤリングだったりつけるのもすごいおすすめだし、で靴何履こうかなってすごい迷ったんですけど、白いソックスと一緒に白い靴履くとすっごい足がね長く見えるんですよ。なんか足とソックスが全部一緒に見えるから、いつもより足が長く見えるので、そんな感じで履くのがすごくおすすめです。
最後がこちらでございます。ちょっと派手なドピンクを選んでみました。ちなみにこれね、ててーん、ジレディさんとフィグ&バイパーっていうブランドがねコラボをしたんですよね。今年の2月ぐらいにコラボした時にジレディさんからいただいたパーカーになります。でこれを選んだポイントといいますか、これが気に入ってるポイントがですね、まずフードのところが結構分厚くって首周りがダホッと見えるんですよ。ここがダホッと見えるだけで私たちが求めてるキャシャさが若干なんだけど出るっていうのと、このフードが大きいのがポイントと、あとは袖がね少し長めなのかな、なのでここもダホッと着れるのでキャシャ感が若干出るんだけど、丈感がねわかるかな、ちょっと今タックインしてるんだけど、これ外すとこのくらいなので、ちょっとねこう手上げると少しお腹が出るぐらいの丈感なんですよ。この丈感がマジで低身長そしてぽっちゃりさんにはすごくおすすめです。私が持ってる結構大きめのダホットパーカーで結構この丈感が多いんですよ。なんでかっていうと、タックインする時もさっきはね結構長めのものだったのでちょっとたるんじゃってたんですね、ここらお腹周りが。タックインしたこの生地によっていつもよりお腹が出ちゃうみたいな感じだったんですけど、これはねタックインしたとてほんとこのキュッてなってる部分だけを入れてるくらいなので、そんなにこうウエストへの影響がないんですね。もちろんね大きめのサイズのパーカーも好きなんですけど、私は結構ショート丈のものを選ぶことが多いかなと思います。で下に合わせたのは黒のストレートジーンズなんですけど、下がね3連続でブラックだったんだけど、まあ、これはまあ私の持ってるものがブラックがほとんどだったっていうことなんだけど、黒って締まって見えるし着やせを狙って黒を買うことが私は多いんだけど、でベルトもさっき使ってたちょっと5つ目のベルトを使っていて、前だけ少し入れてあげてウエストここですよっていう目印を作ってあげるっていうのが今回のこのコーデのポイントかなと思います。カラーもさっきまで黒黒とかだったのでウエスト部分をね自分で目印としてつけてたところがあったんですけど、これはねこう上と下がカラーが全く違うからウエストの部分がすごい分かりやすいっていうので足中効果もあるし、ショート丈の分ウエストの部分がたるんだりしないのでしっかりこうウエストのポジションをね示してくれてるから、着痩せ効果はショート丈はねすごいあると思います。そんな感じかな。今回はダホッとしたバルーンっぽい感じのものと、ここがジッパーになってる、丈感的にはバルーンにはなってないんだけど、まあ、ちょっと大きめのサイズのもの、あとはこの結構カラーが強めでフードがついてるっていう3着を使ってぽっちゃりさんでも着れるよっていうパーカーコーディネートを紹介してみました。ちょっと撮り方によってちょっと見づらかったりもしたかもしれないんですけど、まあ、私もパーカーすごく大好きで、だけど着膨れがすごい心配だったりとか、まあ、ちょっと嫌で動画では着たりするけど外で着るのがあんまりなかったりしてたので、まあ、こんな感じで下を黒で合わせたりだとか、あえて短パンを履いてみるだとかっていう感じでいろいろと着回していきたいなと思います。普段ね着膨れを嫌って冬でも薄着したりしてる人もいらっしゃると思うので、まあ、私もそのうちの一人だったんだけど学生時代は、なのでぜひぜひ風邪もひかないようにパーカーコーディネートを参考にしていただければなと思います。他にもこのアイテムが着たいんだけど着方がちょっとよくわかんないとかいうのがあれば、もう私も持ってるかわからないしいい感じのコーディネートを組めるかどうかもわかんないんですけど挑戦してみるので、ぜひぜひコメント欄に書いてほしいなと思います。インスタグラムにもちょこちょこ OOTD みたいなものをあげたいなと思っているので、ぜひぜひインスタグラムのフォローもよろしくお願いします。ただチョコバナナでした。バイバーイ。